今僕和歌山の加太っていうところにいるんですけど、ここ海水浴場なんですよ。ビーチですよ、ビーチね。みんなね、多分僕以外のほぼ全員は、ま、カップルか家族か友達同士か、うん、一人では来てないと思うんですよね。でも僕はやっぱり一人でも全然平気な人間なので、ぼっち系としてね、ぼっち系 YouTuber かどうか分かんないけど、こういう海でなんかぼっちで来るネタやってる人結構いますよね、 YouTuber でね。そう、まあちょっとパクリなんですけど、今ね偶然ね見つけたんですよ、そのこういう海水浴場を。僕本当はラピュタの島って有名な和歌山の友ヶ島って島に行こうと思ってたんですけど、船が今日はもう出ないって言ってて、今台風来てるんですよね。だから1週間ぐらいは出ないって言ってたから、もうね諦めて、うん、今から県境にでも行こうかなと思ってるんですけど、その途中でこの海を見つけたんですよね。いいですよね、ちょっとリア充の気持ちになれないですかこれね。え、そうこれね、メインのチャンネルでもこの動画出そうと思うんですけど、サブチャンネルでもこれなんかいいなと思って出したらなんかみんな見てくれるかなと思って、ちょっと今出してるんですけど、ちょっとね波の音聞きましょうかね。この動画見てる方の中にね、もう何十年ももう海なんか行ってないよって人いるでしょ、ね、僕もね、まあ、海はどうかな、去年はでも行ってないな、うん、外国では行ったかもしれないけど、日本でこんなリア充な海水浴場に来たのは多分数年ぶりだと思うんですよね、うん、だからちょっと一緒にちょっと海波の音でも聞きましょうか、ちょっとねリア充になった気分でね、ちょっと今波が今来てるんですけど、ちょっと波の音、よいしょ、どうですか、聞こえました、波の音。もうちょっと、あ、これじゃちょっと分かりにくいか、はい、ドスコイと海、あれバナナボートかな、あれ誰も乗ってないわ、あれレスキュー用かな。みんな楽しそうだな、うん、すごい綺麗ですよねこれね、うん、まあそれだけです。サブチャンネルらしい動画になったかな、うん、こんなことやってるの僕だけですからね。ほらみんな楽しそうに泳いでるでしょ、うん、こんなね長袖でね、長ズボンでね歩いてる人一人もいないですよ、僕だけです、うん、そう、なんで、あ、僕ね夏でもこうやって長袖なんですけど、なんでかっていうと僕ね、そばかすいっぱいじゃないですか、この手もねそばかすだらけなんですよ。なんか気持ち悪いかなと思って、こんなの動画で施したら、うん、あと肌がすごく弱いからそばかすいっぱいあるんですけど、もう半袖だとね、これもこの手も全部日焼け止め塗らなきゃいけなくなるんですよね、うん、そんなの大変だし、どっかに必ずね塗ってないところが出てきたりするから、だからねもう夏でも僕は長袖なんですよ、うん、決してなんかリストカットの跡があるとかそんなディープな話じゃないですからね、僕自殺未遂はしたことないですからね、はい、まあそんな感じです。加太の海でした、綺麗だな。サブチャンネル見てもらってありがとうございます。